ないと文王は生徒での窮地を脱する。だが芽吹いた野心は彼らの背後でその根を広げていた。己の天下を目指す商会と職の再興を願う脅威。願う先は異なれど、今を変えるという点で両者の利害は一致。その目指す先には義への信仰があるのは必至だった。当該たちは急ぎ芝将のもとへと向かい、事の次第を報告する。芝将は事態を把握すると、すぐに破食へ向けて軍を起こした。今彼の地は不安定な状態にあり、将来も揺れているはず。義のもとにあるか、商会らに組みするか、その迷いを断たねばならない。芝将、果樹、大元気が思惑入り乱れる破食へと急ぐ。霊媒なる者たちは彰子を明日へと導けるか。このカコールに任せておけばいい。逆進、商会らを討伐する。まずは味方の救援を急げ。商会、斧が器さえ測れぬとはな。職の残党を召しておる。我が自由で葬ってくれるわ。
さか紹介が脅威と手を組むとは。上場まで気になりそう。敵将、討ち取った。素晴らしいご活躍、お見事でした。この俺が相手だ。クイ重いし。という強さ、ここは引く。敵将、討ち取った。それでいい。逃げられるか。助かりました。しかし紹介助かりました。紹介の反乱を用意できず申し訳ない。このまま紹介殿に味方していいのか。今ならまだ引き返せるんじゃないか。まだ動かぬ者がいるようだな。早く進軍を開始するよう伝令を出せ。急な事態に戸惑う将来が同盟をつけ、そのままこちらに取り込むぞ。伝令、紹介の本体がこの戦場に接近中。紹介が来るのか。その前にこっちの状況を何とかしないと。素晴らしいご活躍。
敵も簡単になびく将ばかりだな。紹介に真実味方する将はいないのか。伝令、紹介の本体まもなく到着します。紹介の本体が来るのか。それまでに打てる手を実行しないと。どうだ、私の武器もなかなかのものだろう。敵将撃ち取った。えい、閉じるな。当てては敵の思うつもだ。ありがたいお言葉。俺はもともと義に背く気なんてありません。よし、やるべきことは一通り済んだな。あとはランの首謀者を撃つだけだ。多少到着が遅れたか。それより戦況はどうなっている。なんだこのありさまは。私の計画が台無しだぞ。紹介殿の軍が到着したな。よし、進軍開始。連動して敵を攻めるぞ。この正式決して時代を滑る。今ここに
それを思い知らせてやる。そんな自信はどこから。お前は何もなさず、このまま滅びというもの。打ち合わんがここまで。今日はここまでにしておいてやる。首を洗って待っていろ。この騒乱は静まったか。だがまだ奴との戦いは続くな。